こちらは、ドイツ軍の使っている雑能ですね。あの身の回りの生活用品なんかを入れていたとされています、袋なんですけれども、この横がですねペタッと今まあパーディングラインだけ軽くヤスリ掛けをしてるんですけれどもペタッとなってますよね。本当はこんな形じゃないんですね。こんな感じですね。絵で描くとこんな感じになってますね。でここにこう輪っかをつけるところがついてまして、ここに水筒とかをねこういろいろぶら下げることができるようになってて、でまあこういうふうにそーっとここにこう切り込みを入れまして、そーっとそーっと木下げでこうそーっとこう入れて慎重に奥へ切り出していく感じですね。真下までここはね多分造形する必要ないと思うんですよ。まあこの辺だけもうちょっと、ね、できたらね。木下げはねこういう作業がすごくやりやすいんですね。これ今ポリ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 削れてますけれどもこういう感じですね。こうやって段差を作ってあげる作業すっごいしやすいので、これをデザインナイフでしようと思ったらねあの刃がどんどん食い込んじゃうんですね。同じようにやろうとしてもこう刃が食い込んじゃうし、カンナ掛けだとなかなかね刃のついてる向きが違うんでしょうね多分ね。あんまりその刃物のその構造ってよく分かってないんですけど、多分刃の付き方が違うんでしょうね角度がね。すごくやりやすいですね、まあ、こんな感じで。はい、どうでしょうかね。最初に比べたら随分エッジが出て少し影がねついていきましたよね。はい、こんな感じですよね。で、このループのところですね。ループのところはデザインナイフを使って慎重に、これも慎重にゆっくりと、よいしょ、ゆっくりゆっくりと少しずつ削っていく感じ。流し込みを塗ってみましょうか。流し込みを塗るとプラスチックが柔らかくなりますんで、ちょっと待った上で押してみる。うん、ちょっと柔らかくなってますねやっぱりね。うん、OK、 こんな感じですね。